はい、皆さんこんばんは、島本です。今回はコンプリートカークロスカントリーに乗り、デイキャンプに行ってきました。UPI アンプラージュインターナショナルさんのキャンプ用品の紹介もさせていただきます。それではご覧ください。